皆さんこんにちは、さがきです。今回は物の名前クイズパート9をやっていきましょう。問題は全部で10問、制限時間は10秒です。第1問、トイレが詰まった時に使うこのパコパコの正式名称は何でしょうか。1ゴムカップ、2ラバーカップ、3バキュームカップ。正解は2番のラバーカップでした。第2問、茶碗のこの部分は何という名前でしょうか。1踏み台、2足台、3高台。正解は3番の高台でした。第3問、野球で使うバットのこの部分は何という名前でしょうか。1グリップヘッド、2グリップキャップ、3グリップエンド。正解は3番のグリップエンドでした。第4問、指でコードを弾くこの楽器の名前は何というでしょうか。1カリンバ、2トンボ、3セトール。正解は1番のカリンバでした。第5問、公園にあるこの回転するジャングルジムの名前は何という名前でしょうか。1ロードジャングル、2グローブジャングル、3くるくるジャングル。正解は2番のグローブジャングルでした。第6問、この鳥は何という名前でしょうか。1ヘビクイワシ、2シュモクドリ、3シロカツオドリ。正解は1番のヘビクイワシでした。第7問、この野菜は何という名前でしょうか。1ロマネスコ、2ビーツ、3コリンキー。正
解は1番のロマネスコでした。第8問、 iPhone のカメラの横にあるこの黒いやつは何という名前でしょうか。1スパイスキャナー、2カメラスキャナー、3ライダースキャナー。正解は3番のライダースキャナーでした。第9問、ガチャガチャの正式名称は何というでしょうか。1カプセルボックス、2カプセルガチャ、3カプセルトイ。正解は3番のカプセルトイでした。第10問、ショベルカーについているキャタピラの正式名称は何というでしょうか。1無限軌道、2誘導軌道、3天輪軌道。正解は1番の無限軌道でした。今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。